花びらが散り飾る中でかけがえのない時を歩いたね。春風の記憶にそっと包まれ、大空に舞う黄昏、揺らめいて揺らめいて緩やかに飛び立った桜は、ただ一つの物語を辿り、時の流れを胸の奥に告げる。昭和時代に産声を上げて両親に合わせ、慎吾誕生日おめでとう。そしてゆいちゃん、慎吾入籍おめでとうございます。ゆいちゃん、あのチャラかった慎吾が今はとても真面目にコツコツ仕事をしてだいぶ変わりました。慎吾は大丈夫です、僕が保証します。そして2人ともお互いを信じ合って頑張ってください。本当におめでとうございます。結婚おめでとう。いいパパになってね、お互い頑張りましょう。慎吾今結婚おめでとう。まあ慎吾から突然聞いてちょっとびっくりやったけど、2人めっちゃ仲いいから大丈夫やと思う、ね。ちょっと2人おバカけないけど、慎吾最近仕事頑張っとるし絶対うまくいくと思うので頑張ってほしい。で、慎吾もうじき就職やけど、お互い頑張ろう。慎吾です。本当に結婚おめでとうございます。2人の間に赤ちゃんが生まれたということで、これから2人ではなく3人で幸せな家庭を築いてください。ほんまにおめでとう。慎吾誕生日結婚おめでとうございます。これから赤ちゃんのことで大変だと思いますが、力を合わせて頑張ってください。以上、コメラとカメラマンの杉山拓也でした。バイバーイ。おめでとう。結婚おめでとう。今はお腹の中に赤ちゃんもいて、これから出産に育児にすごく大変だと思うけど、旦那さんと一緒に支えながら頑張ってね。笑顔いっぱいの温かい幸せな家庭を築いてください。応援しています。また赤ちゃんが生まれたら抱っこさせてね。慎吾ゆいちゃん結婚おめでとう。頑張って2人で伊藤新聞店を継いでください。この度はゆいちゃん慎吾結婚おめでとうございます。これから2人大変なことが、結構あると思うんですけど、お互い協力して頑張ってください。何かあったら僕も協力させていただきます。末永くお幸せに。ウリです、山本です。今度は結婚おめでとうございます。旦那さんと子供と仲良くして楽しくいい結婚生活を送ってください。それじゃあ、東京からコウキです。慎吾、ゆいちゃん結婚おめでとう。またそっちに帰った時に一緒に飲みましょう。うらやましいな。じゃあこっちで頑張るから、お互い頑張りましょうね。慎吾、ゆいちゃん結婚おめでとう。2人とも昔から付き合っていて、お互いのことをよく分かっていると思うけど、これからもお互いのことを思っていい夫婦生活を送ってください。本当に結婚ありがとうございます。慎吾、ゆいちゃん結婚おめでとうな。まあ生まれてくる赤ちゃんにはな、すごい愛を育んでくれや。すごい俺も家族に世話になってな、めちゃくちゃ家族愛っていうものを大切にしてるな。ここで一つな、お見せしたいもんがあるわな。それはな、家族が一番や。です。慎吾くん、ゆいちゃん、婚約おめでとうございます。幸せな家庭を作ってください。慎吾くん、また暇な時にボーリング行きましょう。じゃあね。結婚おめでとう。結婚おめでとう。チリポンだよ。もう僕もチリチリやけど頑張って結婚相手探すで。ゆいはこれから末永く幸せにね。慎吾結婚おめでとう。これから忙しくなると思うけど頑張ってね。バイバイ。ゆいちゃん慎吾結婚おめでとう。
赤ちゃんがいるということですが、家族さんにこれからも頑張っていってください。応援しています。ありがとう。慎吾、ゆいちゃん、ご結婚おめでとうございます。二人を見るといつも幸せそうで、僕の方はね、幸せになっていきます。そんなゆいちゃんのことが大好きです。好きなのかな、これ友達として好きなのか恋愛として好きなのか。大好きです。乾杯。誕生日と結婚おめでとうございます。これから先いろいろと苦しいことがあると思いますが、二人で乗り越えて幸せな家庭を築いていってください。こんばんは、大島由紀です。慎吾、ゆいちゃん、結婚おめでとうございます。幸せな家庭を築いて、仲良く、一緒に歩んでいってください。応援しています。ありがとうございました。慎吾、ゆい、結婚おめでとうございます。二人で幸せな家庭を築いていってください。元気な赤ちゃん期待してます。本当におめでとうございます。慎吾、ゆいちゃん、結婚おめでとう。これからも二人で明るく楽しい家庭を築いてください。これからもこんな僕ですがよろしくお願いします。慎吾さん、ゆいさん、ご結婚おめでとうございます。これからいろいろあると思いますが、二人で協力して幸せな家庭を、築いていってください。結婚しても、ご飯とかまた行きましょう。お幸せに。バイ。ゆいちゃん、結婚おめでとう。おめでとう。結婚というのはですね、大事な3つのものがありまして、1つ目は金。お金は大事ですよ。2つ目は愛。愛のある生活を。そして最後に大事な3つ目は俺の手。知らせよ。しんごくん、ゆいちゃん、ご結婚おめでとう。これからもお幸せに。あー近いで。おお、わりわりわり。しんご、ゆいちゃん、結婚おめでとう。慎吾は仕事、ゆいちゃんは出産間近で大変やと思うけど、落ち着いたらまたみんなで飲みに行こうぜ。ゆいちゃん、赤ちゃん生まれたら絶対見に行くからね。これからも仲良くしてください。最後に慎吾、子供にやめろって口癖うつすなよ。おめでとう。今年はやってくれないの。俺2回目。また遊ぼうね。お幸せに。子供できたら慎吾くん、ゆいちゃん、ご結婚おめでとうございます。結婚生活は大変だと思いますが、二人協力して頑張ってください。子育ても大変だと思いますが、二人協力して頑張ってください。最後に慎吾ちゃん誕生日おめでとう。慎吾、ゆい、結婚おめでとう。慎吾はゆいを、ゆいは慎吾を、お互い信じ合って仲良くね。これから先いろんなことがあると思うけど、お腹の中の赤ちゃんと3人であったかい家庭を築いていってください。お幸せに。ゆいち、慎吾ちゃん、結婚おめでとう。ゆいちとは高校から一緒で、慎吾ちゃんと付き合ってからのゆいちをずっと見てきました。学校ではテストの回答に働かざる者くべからずって書かなきゃいけないところを、働かざる者帰れって書いたりして、丁寧すぎるゆいちにいつも笑っちゃってました。でも恋愛には苦手で、初戦になった今でも不安な人ばっかやね。そんなゆいちなら生まれてくる赤ちゃんも隣にいる仕事の人も喜んでいると思ってます。さくら4人の中で一番早く結婚したのはやっぱりゆいちなので、次はゆいちが結婚するように頑張ります。はい、末永くお幸せに。ジロとあややでした。バイバーイ。ゆきちんこちゃん、結婚おめでとう。これからも2人で行ってください。
まやでした。しんごくん、ゆいちゃん、ご結婚おめでとうございます。おめでとうございます。素敵な仲間に囲まれているあなたたち2人が羨ましくも思います。これからも仲間を大切に、そしてうちのように、ラブラブでいつまでもいてください。とくん、入籍とお誕生日おめでとう。ございます。じゃあ家族ができましたので、頑張って幸せにしてあげてくださいね。はい、はい、おめでとうございます。若いパパとママになるけれども、一生懸命子育て頑張ってください。じゃあね。はい、ゆいちゃん、幸せな家庭を楽しんでくださいね。元気な赤ちゃんを作ってね。ゆいちゃん、おめでとう。おめでとう。幸せになってね。しんごくん、ゆい、結婚おめでとう。おめでとう。しんごくん、ゆいのことをこれから頼むね。でも、返品はダメだからね。ダメだからね。じゃあ、ゆいのこと頼むね。バイバイ。しんご、ゆいちゃん、この度は入籍おめでとう。おめでとうございます。しんご、これからはおめえ一家の大黒柱となるんやで、好きにやることをちょっとこっからがと頑張れよ。しんご、あんたはいい加減な性格やで、しっかりしなかったし、あと家族を守るために一生懸命働いてね。バイバイ。